ダイソーマスティ。ちょっとこの動画を作る前にキャブヘイさんの動画を見てたので影響されてしまいそうですね。OK、 そう、メスティンが大量にありましたからね。俺の手、黒くね？やばくね？ちょっとアウトドアで日焼けしすぎちゃいますね。ハンドルモードって1合お米が炊けるダイソーのメスティンがしっかり店頭に出てますね。もう流通し始めてるので、転売されている方は泣きを見ますね。普通のメスティンに比べて一回り小さいので、コンパクトなキャンプをする場合にはいいのかもしれないけど、俺のスタイルにはいらないかな。でもいい商品ですけど、俺の手黒くね？鈴カステラ状態。これは例の500円ハンモック、すごいな。もうちょっと色味が落ち着いてたら買ってたかもしれないですね。これ岡部さんも買っていた500円フード、アウトドアキャンプの力を入れているダイソー。こんなポップアップテント持ってて、これは1000円でした。後ろがメッシュになってたので、まあ、ちょこっとしたベースには使えそうかなと思ったけど買わなかった。いろいろ出てますね。ランチボックスもあるし、ダイソーだけでキャンプできそう。これはなんか郵送で送れそうなサイズなんだけど、なんかランチプレートらしくて、まあ使わないだろうな。まあ、結局何も買わずに帰ってきました。